皆さん、おはようございます。いつもご視聴いただきまして、ありがとうございます。ラグビー W 杯日本大会では、各地で世界の代表チームが、熱い戦いを繰り広げています。各チームが、試合後に日本式の、お辞儀を取り入れていることが、話題になっていますが、今度は、2敗したナミビアが、日本への感謝の意味で始めた、ロッカールームの掃除が、広まってきています。フランス、イタリアの選手たちも試合後のロッカールームを清掃を行いました。その様子を大会公式ツイッターが公開しています。代表選手がほうきを持って清掃しており、最後にはペットボトルなどが入ったゴミ袋と掃除道具が一箇所に集められ、整然となった様子も公開されています。ラグビー W 杯で広まるお辞儀&掃除に海外から絶賛の声が寄せられています。私の感想は動画の最後に掲載します。どうぞご覧ください。海外の反応、非リアル行動がどんどん広まってるね。別に掃除する必要はないけど、自発的な行動は素晴らしいことだし、トーナメントの精神でもあるよ。試合後にロッカールームを掃除してくれてありがとう。お辞儀って日本ではいろいろな意味があるんだろうな。それ自体が興味深いよ。ホスト国の日本をリスペクトしてプレイヤーが取り入れてるのが最高だね。このスポーツ大好きだよ。真のスポーツマンシップだね。本当に品格があるね。リスペクト。ローマに行けばローマに従えってね。なんて素敵なんだろう。ラグビーは紳士がプレーする。良い人間は良いプレイヤーでもある。僕には心温まるコンテンツだよ。私の感想。サッカー W 杯では日本代表が、ロッカーをきれいにして去ったことが、世界から称賛が集まりました。ラグビー W 杯日本大会では、日本のおもてなしを返すように、各国代表がロッカーを、綺麗にしてくれています。心が晴れやかになる思いがします。選手の皆さん、感謝いたします。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録をお願いいたします。